なんかマイクが近いとかどうかな。感じる。なんか音なんだっけ、頭の上に出てくる緑のやつがなんか赤くなったりしてました。もしもーし。今ちょっと聞こえたり聞こえなかったりしてまーす。はい、聞こえますか？聞こえますけど、ちょっと。口とマイクの距離を離してもらってはいいかもしれないです。とかね。目のあたりに。そっちのかな。そうかな。これでどうでしょう。まだ割れてます。ちょっと割れて途切れてますね。なんか今日は。ダメかな。目が割れてる時に、なんか、呼吸で、なんかブツブツ途切れるみたいですね今日は。なんか何回あのどう見るべきか、もしもーし。なんかちょっと調子悪いみたいですね。再起動した方がいいかもしれないですね。なんか今、首が聞こえたような。もしもーし。あ、はーい。聞こえない。どうして聞こえないんだろう。なんかちょっと途切れ気味になってるみたいです、今日は。アンモドさん戻ってこられたみたいですね。だ、ついてないか。あ、帰りなさーい。もしもし。帰りました。どうでしょうか。まずダメでしょうか。あ、さっきよりいいかもしれないですけど、ちょっと音が大きいかな、とかな。大きい。こっちで調整します。聞くの。あれ。見えてないんですよ。だからちょっとどうしようもないかな。あ、大丈夫かな。大丈夫ですか。あ、治りました治りました。治りました。あ、大丈夫です。うちは。はい、ごめんなさい。難しいですね。どことどこを。髪が噛み合ってつながるのかなぁ、なんて。
色々しました、ごめんなさい。消えちゃった。あ、戻ってきた、戻ってきた。タイガさん、こんばんは。はい。はい。はい、じゃあではですね、初めましょうか。ちょっとあの録音しちゃいましたけど、How are you today? 暑いですね。もう暑いですね。怖いですね。How are you? How are you? How are you today? さやかさん。てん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 。本当ですね、お湯は。あ、本当に赤くなってるね。どうしようか。はい。そうね。Too hot ですね。Is it hot in Kyoto as well? 直行さん？いやー。Very hot today.Hotter than Tokyo, I suppose. I think so too. how much was that today's temperature? I don't know, but it seems 34 centigrade. about the same then, I think. Yeah.But it is humid. そこにヒューミディティ。すごいね。東京は割とね、It was dry in Tokyo だったと思うんですよ。それから 9-60%。すごいハッピーですけどね。で、キラーさん、横浜の方が暑いんだよね、東京より。It's hotter in 横浜than Tokyo.But it is hot. It's very hot. Very hot, isn't it? Crazy hot. Crazy hot, isn't it? They already, it's only the beginning of July, isn't it? It's kind of scary that it's gonna continue till September and October sometimes.It's gonna be a long, long summer. Yeah. Ah. Okay. Ah, ですね。そう。で、この辺でこう暑さ負けじゃなくて暑さ負けしないように暑さを吹っ飛ばそうと思いましたね。ちょっとジョークなどを私も集めてスライドにしてきましたんですが。その前にどうしようか、どういうふうにしようかな。まあ、今日ちょっとジョークをやりたいなと思っていますが、はい、I am going to do some jokes. But, let me start with the last time's,復習ね、リビューかな、リビュー of the last time class. Can I? 毎回こうしてみようかなと実は思っているんだけども、前回のログをきちんと取ってなかったんで、何があったかなと思いながら、せめてこれだけでも復習をしておこうかなと思います。 Do you remember this?、Please look at the slide. この間ちょっとやったんですけども、命令形プラス or でつなぐと、さあ、どういう意味になったでしょうか。みんなスライド見てます？はい、見てます。 Get up soon or you will be late for work. Get up っていうのは起きなさいっていうのなんですけども、 or、 この or はどういう意味だったでしょう。さもないと。そうそうそう、
早く起きないとが学校じゃなくて仕事に遅れますよって言ってるんですね。思い出した？思い出しました？思い出しました。はい、じゃあ次いきますね。命令形プラスアンドレ。Do your homework and you will get an ice cream. 美味しそうですね、アイスクリームがね。そうすね。宿題やっちゃいなさい、そこからアイスクリームあげるわよって、そういう感じですね。それだけでもちょっと復習しとかな、おこうかなと思いました。で、So, do you have any questions for the week? Or do you have any story to tell?で、行こうかと思いますが、はい、はい、はい、状況で言うからお話があるなと思ったじゃないですか。サイファーさん、okay. 行きましょう。サイファーさん、じゃあ行きましょう。Go ahead。 YouTube なんだろうと思いますけど、まずみんな見てますか、サラムさんの、まずどれで What is your question? サラムさん、ドイツ語かな。そうですね、これで多分ね。ケトル。ケトル。あ、やかんですね、ケトル。が。音が似てるのかな、どうなんだろう。煙が出るのかな。そういうことね。そうね。I own several of them ってことが何台か持ってるってことですか。どうなんだろう。うん、そうみたいなね。
ブラルって言ったら5、6台っていう感じですね。すごいな、同じバイクを。あ、そうかそうか。はい、すいこのフールプルーフというのはよくわかんないんですが、ブレーキパイプ、ドクトルフェンジン、なんだろう、なんか、オートマチックじゃないですよね、バイクで。なんかバカなことしてもいいように設計されたエンジンなんでしょうね。ああ、安全わかんないよ。私もわかんないけど、何かするしてるときにそういうことはできないっていうのが自動化されてるんでしょうね、きっとね。ハンディ、リッサンキー、ディーラスト、アライタイム。いいですね。YouTube、あ、そうだ、バイクを紹介した YouTube だったの。あれ？あ、聞こえてなかったですか？あれ？聞こえなくてなかったですか？サイホさん聞こえますか？あれ？あらららら。はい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 。何を話したか覚えてないなんかフールプルーフエンジンってなんだろうって話してました。そうそうそう。一緒なんだ。多分バイクユーなんだろうと。バイクユーク検索してみよう。多分誰でも乗れる。間違いない。フルエンジンイグニッション。ションスパークテスターまだ。そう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 、ウォータープルーフと同じね、ウィンドプルーフとも同じだし。それは水冷とかですか？え、なんだろう。ウォータープルーフだとほら、あの時計とかで、あの水が漏れない、水が中に入っていかない。あの水を弾くっていう意味で、ああ防水加工みたいな。そう防水加工ね。で、あのキーボードなんかでもスピルプルーフって言って、こう上からコーヒーバチャッてやられても、あの中に入っていかない防水加工、それこそ防水加工してるような割れないようになってるやつやね。あ、そうかそうかそうか。防爆加工加工してあるエンジンの。そう、あの水じゃないよね、ここはプールだから、バカなことしても大丈夫なような、なんか工夫がされてるんだと思うんだけども、水冷なんだ、うん、ウォータープルーフではないんだね、プールプルーフだし、水冷容器等の、そしたらこれね、なるほど、なんかあるんでしょうね、あの、わかんない。バイクがよくもう、あの、暑いのに暑くなってて、こう乗り続けていてはエンジンが焼けちゃうような時でも、こう自動的になんかしてくれるとかね、そういう、バイクがかましてあるんじゃないかなと思います。よろしいでしょうか。あ、うん、ギアとかですかね、バイクが。どうかな。なんかちゃんと入っててないと動かないとかさ、なんかなかったっけな、バイクに。なるほど。どうやったかな、わかんないけど。バイクとは違うんですね。エンジンかけるときに、ニュートラルに入ってないとかからないとか、違うかな。なんか
最初からギア入ってたら取れちゃうかとか違うかな勝手な想像してるから違ってるかもしれません。ちょっと引いちゃったりしますもんね。まあでも そんな感じがあると思いますね。それこそそこの人聞いてみるといいかもね。ワッピーさんっていう人まだコメントが来るかも。うん、これで一つメインバイ、こう聞くとフォークルーフってどういう意味なんですかでもという聞き方になりますね。もちろんこれでもいいんですけども、こういうメンバーなんとかかんとかっていうと、あのその意味だったり、あなたがどういうつもりで言ってるのかっていう意味だったりという2つ の、 あの意味で聞けて便利です。 What do you mean by to the proof? What do you mean by? 覚えておくと便利。暑いと調子が出ませんねっていうのは私だけかしら。So, do you have any, you don't have any story to tell now exactly today? I have no story today. No story today. まあ、いけしゃんしゃんとみたいな感じですね。キララさん、How are you today? さっき聞き忘れちゃった、キララさんに失礼だあ、サイホさんがアメリカン情報1個あるそうです。ちょっと待って、じゃあキララさんにあの How are you? を聞いてからにしましょうか。 How are you today? キララさん、はい、Fine, thank you. ちょっとぼやっとしてました。Thank you と言いながら死にそうな声をしてません、ひょっとして。暑いね、本当にね。 Do you use air condition?微妙。微妙か。Like now? Are you using it? 聞こえにくい？ Are you using air condition now? Air condition? エアコン。あ、エアコン、エアコンはもう。My dog together. エアコン。犬と一緒にいつもエアコンのところに。誰でしたっけ？ Who said that Who said that you don't like air conditioning? Air conditioning ですね。ごめんなさい。一緒に行く。あ、サイファさんね。サイファさんでした。I don't like it either, so I'm not using it now.Just a fan, 扇風機だけです。わお、どうでしょう。もうこうなるとマゾヒスティックになりますよ。どこまでも熱くなってみようかな。その方に動いちゃったりね、熱いラーメン食べてみたりね。全然違う。そうそうそう。ね、うん、オンリーファンですよね。あ、じゃあごめん、ファン、ファン、間違えた。これが扇風機です。サーキュレーター、あ、はい、あの、そうですね、あの風、扇風機ですね。なんかちょっと違うんですけど、サーキュレーション。So, okay, let's go on. サーキュレーターかもしれない、そうかもしれない。なんか私もぼーっとしちゃって。あんまり私のスペルが良くないんですけど、サーキュレーション。なんか愛じゃなかったっけ？違う。サーキ
だったっけ。サークルとかって言いそうって。あ、そうなんだ。違うかもしれない。合ってた。お、不思議に不思議にって合ってますよ、ちゃんと。あ、だからサーキュレーターっていうのはないね。サーキュレーター、サーキュレーション。あ、違った。ここが違った。はい。サーキュレーター。はい、ごめんなさい。あった。こうでした。あ、そっかそっか。うん。そう？そう、サイファさん。ごめんごめん。そう、サイファさん。You have a question, huh? Electric circuit.What do you mean by no? No? Ah, you have a... 何だっけ、ごめんごめん、ちょっと No question だけど、なんかだよね。あ、American joke! Yes, please! Please introduce us the American joke. Yes, I'm sorry. I'm awfully sorry.Could you introduce us the American? Could you introduce us the American joke? One bright beautiful Sunday. Hi, also. Thank you.
奥さんの方がずっと怖いっていうわけですね。ああ、なるほど。奥さんの方が怖いから、お兄さんはお前はお兄さんというか、ホームマークもなんか怖くないと。はい、スイー、サツサツって言って。なるほど。これはでも最大者じゃないよね。このしみじみと分かるものがないのかな。奥さんはまだ奥さんいらっしゃらないし。こういうのは世界共通なんですかね。共済というのはね、共済というのはどういう意味かね。こっちの方がね、共済というのは世界共通みたいですね。Thank you, サイファさん。面白かった。うん、なんか目が離せませんでした、ね。So now it's a do you have any jokes to introduce to us? Nope. Okay. Let me introduce my joke. ね、よいしょ。あ、いかなかった。ちょっと待ってくださいね。実はね、これ漫画なんですけども、ひょっとしてみんな知っているかな、はい、知らないかなと思うようなライブなんで、ちょっと解像度はいいか悪いか。見えますか？見えました。はい。私ね、これね、下痢、もう引退しちゃったんですけども、そうそうそう、カップで、マグカップかなんかで売ってたよね、これね。ギャビー・ローソンっていう人の、ファーサイドっていうところから、ちょっと撮ってきました。で、このジョークってわかります？シュートミーって書いてある。撃ち殺せって、撃ってくれっていう感じなんだけど。よく子供たちがバーカとかってこう、背中に貼り付けたり、ブスとかって貼り付けたりするでしょ。ああ、なるほど、なるほど。あれと一緒のやつですか。野生版ですね。野生版。ジョークってのは本当に難しいんですよ。特に通訳なんかで、ジョークを頼まれちゃう、通訳してるときにジョークなんか飛ばされたりすると、こう、ヒヤッとするのね。同じギャグだったりすると、もう、訳しようがなくて。もうね、ただ、ダジャレみたいな言葉を語呂合わせただけみたいなので、どうしてこれを通訳して向こうが笑うと思ってんだよとかって言うので、本当難しいんですけど。ダメだよ、you can't kill him. He's so cute. です。こう殺しちゃいけませんがね。でも、だからジョークって本当難しいし、そういう場面もあるし、またみんなが笑ってて自分だけ分かんなくて笑えないって時に、すごい困ったりしません？説明してもらって、あーと思うけど、惜しくもなんともなかったりして。ここでジョークを言っていますとか。そう。通訳にも限らないけど、なんかどっかの中でこう、とてもみんなが大笑いして、自分だけ分かんなくて笑えない時って、とても悲しいものがあったりしません？そうですね。So he maybe has a zipper on his back. あ、これはね、ジッパーじゃないんですよ。背中の、なんていうの、縦紙の線、中心線だと思うけど。次行きますよ、いいですか？はい。これはわかるでしょうか？いや、甘いな。これをなんかせっかく綺麗にしてる車の上になんかいるけど鳥が鳥がいますね。で鳥ちゃんなんて言ってるでしょ。 You have no idea? 本当？ You are mine. All mine.
あなたの運命はすでに私にかかってるのよ。ああ、運命ってことなんですね。うわ、運命っていうか、あなたは私のものよ、全部私のものよっていうのが、その苦労は一瞬にして無駄になる。命運を握ってんですね、そこで。そうそうそう。あ、なぜかいい言葉がありますね。命運を握ってるんですよ。運命じゃなかったですね。命運を握ってる。順番が違っただけで、交互。不思議な日本語。そうそうそう。でもいい言葉。命運だよね、確かにね。これ見たときに可愛いなと思ったんですけど。それほど笑ってもらえないので次に行きます。はい、これはどうでしょう。あそこのね、緑の点々があった。あ、プロジェクトあ、オフにしておい、出てきました。あ、すいません。分かんない単語があったら言ってみてくださいね。分かるかな、それ。そうそうそう。チェバカ野郎とか、そういうあのサムカシムウェイウィアードウィアードって何だろう。ウィアードって言ったらちょっと変っていう意味に、あの形容詞なんですね。 He's weird だったら彼ちょっと変わってる。 She's weird だったら、あの人今鶴歩いてる人がそこに空いてる時に座るって思うんです。そこで隣の人見て、ウィアーどうって言ったら返事。わかる？隣の人見ながら、どうしていつもいつも見てない。あ、隣の人を見て、そう思ってたら、後ろからさらにすごいのが来たよみたいな。来てるみたいなんだけど、その人は知らないのね、まだね。もっとすごいのが来るよって。そうそうそう。キララさん、分かりますか？分かりますか？何故に読みがある。いいと思うなんだ。あ、親友だ、ごめん、そうか。親友に挟まれてるんですね。親友じゃなくて、ルイ友だと思います。ルイは友を呼ぶの。ルイ友なのかも。あ、なるほどね。言ってる本人も、言ってる本人も変人だと思われてるのかもね。よし、じゃあ次行きます。入れないよ、このでかいの。かわいいでしょ、なんかね、あの、子供が犬とか猫とか連れて帰って、そう自分ありじゃんって。で、言ってることがさ、そう言ってるのはついてきたから勝ってもいいって言ってる。そっか、ゆっくりか。ついてきたんじゃないだろうって思って。そうじゃないなと思って言われてました。ありくいか。そうそう、ありくいでしたね。そうそう、ついてきちゃったから勝ってもいいっていうのは、ちょっと前についてきたんじゃないだろうという感じですね。まさか食べられそうになってたんですね。巣を探して来たんだと思う、一緒に来たんだと思うんですけど。
なんかすあ、これも。あれ ?5 つ目がない。どうしてないんだろう。ごめん、ちょっとチェック。ネクスト押してみましょうか。はい、入ってますね。切り替わんない。あ、これ6つ目ひょっとして。6つ目です。あ、本当だ。あ、分かった。ちょっと待ってね。なんか気を抜くとは消えるのか、あ、全部終わっちゃったかな、これ。うん、ちょっと待ってね、じゃあね。はい。入れました。入れ忘れてきました。まあ、このね、ラビあのラあのゲイリー・ジャーソンという人は、あの動物と人間と、なんか、めちゃめちゃはちゃめちゃな、うん、外して、こう、対等に住んでるような、そういう世界を描いてるような人なんで、描いてる人で、なんていうの、これを分かってもらえると、とても嬉しいかもしれない。レストランにいますね、男の人がね。注文しようとしてるとこがね。まあ、注文してるとこなんだけども。アマンドイクがそこにいる。手前に。言った途端に、うん?とかって。ニワトリもいるし。豚もいるし。ギョッとかがいるね。という感じで、あの、まあちょっとジョークでしたが、まあ暑さを吹き飛ばすにはちょっとパワーが足りないけども、でも、あの、今多分本屋さんに行くとね、ラリー、あ、ゲイリー・ラーソンという人の漫画書とかが出てくると、なんか名前聞いたことありますね、どこかで、うん、あの、多分、あ、そっか、ネットで調べてもきっとわかると思う、わかると思う、ゲイリー・ラーソン、もう一回再生ですね、ゲイリー・ラーソン、とてもユニークな、あの、不思議な世界を描く漫画です。うん、注文はオーダーね、ケナイテイキオーダー、あ、それを聞いてたのか、覚えてましたら多分この人にケナイテイキオーダーとか、メイアイヘルピユとか多分言って、その答えが。これはイエス。あ、いいよ、レディどうだ、あ、レディどうだって言うのね。レディって言うと。どうだ、あ、いいよ。レディどうだ、そう聞かれて、この絵の下の文章を答えたわけですね。ザッチキン。どうしてワンプリーズとかね。しっかり焼いてよみたいだね。そういう感じですね。なんかやっぱり日本のとちょっとセンスが違いますね。なんか。そう？やっぱり違う。うん。そうかもね。こういう漫画でも少あの。私でも分かった、やっぱ文化が違いすぎるから分かったり分からなかったりするんだけど、例えばこの人は、犬と、あの、アメリカなんか、あの、犬と猫が犬猿の仲なんですよ。犬と猫が悪いね。あの、犬は猫見ると追いかけるし、猫は犬見ると意地悪しちゃするしっていう、それをあの使ったジョークが多くて、それなんかなかなかうまくあの分からなかったりとか、水汲み？なんだこれ。それからね、あの
犬と郵便配達がとても仲が悪い。三足組。三足組。あ、かな。あれ？三足組でもまだわかんないんですけど。違うかな。三足組。カエルと、ヘビとカエルと、なんか三足組の関係。ヘビとカエルと。もう一匹なんだろう。蛇と変えるとなんだろう。ゴキブリだね。なんで。この夏まだ見てないんですよ。僕本当私も早々見ちゃいました。あら。カエルナメクジ。あ、本当だ。ナメクジが検索候補に出てきた。そうか。ヘビ、あ、ヘビがカエル、カエルがすくんじゃって、カエルはナメクジはカエル見るとすくんじゃうんだ。で、ヘビはナメクジ見るとすくんじゃうんだ。それは知らなかったです。ヤプヤプヤプとか言ってなるほどね。もう一回見てみましょうかね。かわいいですね。なんてバカなんですよ。恐ろしいことしまったこともあれ知らずに。だからチャイラルフィット言いましたけどですね。おっとっとっと絶滅してしまうだろうみたいな。I don't know what it either. You are all mine. これね、あの、使えますよ。あのね、なんかでね、こう、何かで、こう、命運を握っているような時、これを言うと、お釈迦になるって、嫌なことを言う時に、はははは、You are all mine とかって言ってやると、ギョッとしますね。これは使えます。まあ、全部使えるんですけども、あの、なんだっけ、よし、あ、これちょっと便利です。これは あまりにも有名な彼の作品ですけど、ね、You are all mine でしょ。だから We are っていうのはね、言葉を覚えておくといいかもしれないし、 We are か、あ、失礼じゃん。 We areYes, you are weird. No question about it. ナポレオンの辞書に不可能という字はないとかって言うじゃないですか。はい。不可能という文字はないっていうのはね。で、あれをもじってるのかな。If you look up a dictionary for weird, there's you. ってweird っていうのを辞書で引いてごらん。あなたの名前が載ってるからっていうジョークをよく向こうの人に言いますけど。weird っていうのはとてもよく使います。覚えておくといいかもしれない。まあ、Google で。Google で検索したら中に引っかかるかもしれませんね。Google やね。こんなところですね。
はい。これが今日私が得たジョークでした。面白かったです。OK、そう、実際にどうしようか。9分余った。Anything new? これでいこう。Anything new? なんかいいことありませんでした最近。Didn't you see any good movie? Didn't you find a good looking guy? Didn't you find any good restaurant?そうね、そのふんという言葉だけでもう、暑くてすべてだね本当にね、確かに何も動けない、犬の散歩してるのがそれ、最近やっと分かったこと、なんでしょう、ね、What did you find?なんかとってもいいこと、いいとこついてるんだけど、ついてるんだけどじゃなくて、ついてる。あの、マストって、そう、大体っていうか、そうなんです。そうですよ。そうですよ。サイファさんの言う通りなの。マストっていうのは、まず、そうだね。I have to go だと、I have to go because なんとかかんとかなんとかかんとかで、まあ、なんか理由があってどうも行かなきゃいけないんだっていう感じになるけど、 I must go だと本当にもう理由もなくても行かなきゃいけないってこと、今ここ行かなきゃいけない、 I must go、 ちょっと私はこれで失礼しますと、
言ってるのと同じ意味ね。行かなきゃいけない、行かなきゃいけないってことを言ってるんじゃなくて、失礼しますってこういうふうに、I must go とか、バイバイって言ってると思っていい。それぐらい、I have to go だと、あ、なんかちょっと用事があるから、ちょっとすいませんけど、抜けますねっていう感じなんだけど、I must go だと、バイバイって言ってるだけ。ゴン、あの、ゴンゴ、ゴン、あ、なんだろう。どうなってことに本音が出てこないのはちょっとあれなんですけど、 I have to go の方が本当はちょっと痛いんだけど、うん、でもなんか行かないといけないから、うん、でも正直にその意味通りに行かなきゃいけないんですよって言ってるんだけど、 I must go だともうバイバイって言ってると同じ意味、うん、そういうニュアンスは何もないんですよね。そうそうそう、 I must go、まあもちろん何か理由があって行かなきゃいけないとは思うけど、まあ、言ってることの意味はバイバイって言ってるっていう話と、あ、そうですかっていうしかないっていう、あのそれぐらいの違いがありますよね。で、I think he must go だと、あ、これね、あの自分じゃなくて人にしてみるとよくわかるんだけど、 you are, she has to go と she must go、あ、同じか。結局、そうか。そうそう。そうですね。無条件にって感じに聞こえますね。で、あの、気をつけなきゃいけないのは、あの、you must go っていうふうに言っちゃい、あの、行かなきゃいけないのよ。you have to go と you must go って同じ意味だと思って、you must go なんて言ったりすると、すっごいこれはなんていうの、上から目線でこう上からものを命令してるような言い方になっちゃうから、気をつけた方が一枚、そうそうそう、てか行け、行けっていう、ほぼ命令に近い意味が、ね、なっちゃうので、本当に使い方に気をつけた方がいいですね。あの、あえてなんか行かないといけない時間過ぎてもなんかまだ残ってる人には、うん、You have to go だったら大丈夫なんですね。そうそうそう。それでもまあちょっと失礼だから、くじゅりーぶとかなんだろうけども。そうそう。でも You must go で You must leave なんて言ったりしても二度と来ないと思った方がいいかもしれない。そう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 。あるね。あの、だからちょっとむやみに待っとったのは使わない方が無難ですね。それと同じように I must go っていうのもとても気をつけて使った方がいい。そういうふうに、とても、あの、誤張が強くなってしまうので、I must go とか、I must go とかね。must go って確かにあんまりなんか見かけない気がしますね。なんか、学校ではよく習ったような気がするけど。そうそうそう。何々違いないというときにね、あの、must go、must be とか、maybe、must be。He must be an owner of the moon. 彼はムーンキャットのオーナーに違いないということで、何？何でしょうか、さっき。何か病気してない？しなきゃいけないとかという意味とはちょっと離れてくる。風邪ひいてるに違いないとか、うん、You must be sick って言うと We must be sick みんな、私たちはみんな病気に違いない。みんな、なんか体調不良だったんですかね。微妙な意味になってしまって、ね、だけど、でも must be はね、あの別に使っても大丈夫ですよ。動詞とくっつけるときに気をつけた方がいいですね。I must go。 まあ使い方ですけどね。 I must go っていうのはもう理由聞かれたくなくて、とにかくちょっと失礼っていうときに I must go。 I feel sick とかね、まあ、使
使い方にもよると思いますけど、まああまりむやみやたらに自信がないときには使わない方がいい単語言葉の一つかもしれない。まあ、ストレートでも確かに。いや、どうかな。それよりはね、私とかでよく書いてますよね。マスト、これはマストみたいな。あ、マストアイテムじゃない。ああ、そういう意味か、マストアイテムね。そうね、あの、やんなきゃいけない、持ってなきゃいけないものですかね。まあ、基本的に気をつけなきゃいけない。本当に気をつけないかな。いつか、一回な、言ったような気もするんだけども、I have to go っていうのと、I need to go っていうのも、また微妙にニュアンスが違っていて、I have to go だと、行かなきゃいけない。must に近い意味になるんだけども、I need to go だと、私はちょっと行きたいところがある。I need to go。あの、なんていうの、別に強制されたわけじゃなくて、なんか用があるんじゃなくて、あの、行く必要があるかっていう、そうかな、そうかもしれない。これもね、あの、ちょっとこれ、あの、いやいややってるか、いやいや、そうじゃなくて、まあ、やりたくてやってるかっていうところで、うん、I need to help you。私はあなたを、の、を手助けしなきゃ、まあ、しなきゃいけないっていう、する必要があるっていうことなんだけど、I have to help you だったら、やりたくもないんだけど、あの、知ったくないんだけど、手伝ってあげるわよっていう。手伝ってあげないと、後で大変だからとか。なんか、シムシムっていうのが下に出てくる。だけど、ニードは、I need to help you だったら、まあ、喜んでお手伝いしてあげるっていう気持ちが出てますね。I have to help you だと、シムシムだけど、need to help you だったら、やってあげるわよみたいな、そういうそういうちょっと細かい感じが出てくるかもしれない。うん、Thank you so much、サーバーさん、for a good question。時間になったか。時間になりました。ありがとうございます。では私それ、はい、では、来週はお休みですね。来週お休みですね。海の日で。海の日でね。皆さん、本当にこんなに暑いから、please take care of your, take care of yourself と。take care of yourself. best well ですね。ですね。is there, I mean, please tell me the, what happened in the holiday next time. We, we have any plan? かな海の日だから、うん、連休に。We are going to have a barbecue party. No, for that. Yeah, barbecue.家に2週間あるからいろいろ探して、多分私前の方だと思う、クリさんとか。あ、そうなんだ。そうそうそう、二子玉かも、ね、という有名な場所なんですけども、東京と神奈川県を分けてる分水嶺みたいな川なんです。あー、なるほどなるほど。うん、もし来る気があったらじゃあ IM します。ご案内します。はい、もしあのキララさんもよければお礼します。ナオイさんもよければ来てください。誰か旅費を。じゃあお話に3人揃ってお話にならんだろうということになるかもしれない。Okay, so should we call it today? Yeah. Must come, must come. Must come. Must come. そういう感じですね。距離と拒否がみたいな。Yeah, 本当に Thank you for calling for despite the fact that it is very hot.
And I hope to see you in 2 weeks. With lots and lots of story to tell. Okay? Sure. お疲れ様でした。はい、もちろん。では明日ってキラカフェなんでしたっけ、それを。あのね、まだちょっとまださんの企画でまだ出てなくて、はっきりしたことが言えないんですが、多分あ、そうですね、あ水曜日開催ですね。あ、今度水曜日になるんですね。ちょっとしたフリートークになるかもしれないけど、水曜日。わかりました。いや、そうだそうだ、キララさんにも、8月のね、はい、最初の水曜日、はい、月3日にひょっとしたら、あのキラカフェのパフォーマンスショーがあるかもしれない。あのうちのキラジャパンじゃなくってアメリカの方でなんかパフォーマンスショーを作ったらしくて、それをやるかもしれないので、もし水曜日だったらね、キララさんも来られると思うので、ぜひ来てください。はい、わかりました。 OK。 じゃあみんな本当に暑さ負けしないでね。なんかちょっと負けました。わかるわかるけど。